公園の一衛星写真上に示された公園の境界線ビスケーン国立公園はアメリカ合衆国フロリダ州南部ホームステッドの真東に位置する国立公園である。公園はビスケーン湾を保護しており、ここは米国屈指のスキューバダイビングスポットである。公園の95%は水域である。加えて、 湾岸には広大なマングローブ林が広がっている。公園の広さは207平方マイルである。公園を訪れる人は年間60万8836人に上る。公園内最大の島エリオットキーはサンゴ礁から形成された真のフロリダキーズの最初のものと考えられている。公園内のずっと北の島々はサンゴと砂から島になるカトキにある。 1968年10月18日にビスケーン国定史跡として設立され、1980年6月28日に国立公園となった。主なアトラクションは湾内のサンゴ礁でのスキューバダイビングやシュノーケリングである。グラスボートツアーに参加したり、カヤックを借りて湾と島々を見て回ることもできる。歴史的価値のあるスティルツビルの家に入ることは、 現在一般の訪問者には禁じられているが、建物はボートから見ることができる。公園のほとんどは水域である。ありがとうございます。